フランケンハルトはドイツビュルテンベルク州北東部シュベービッシュハル群に属す町チソン。フランケンハルトはバーデンビュルテンベルク州の北東部方円堂へ地方に位置する。街をヤクスト川が流れている。隣接する自治体は北がクライルスハイム、東がシュティムプハッハ、南東がヤクストゼル、南がローゼンベルク、南西がビューラータン。 西がオーバーゾントハイム及びフェルベルクである。フランケンハルトは3つの地区39の集落からなる。フランケンハルトは市町村再編の時代1974年1月1日にそれまで独立した自治体であったグリュンデルハルトとホンハルトが合併し成立した。1年後の1975年1月1日に やはり独立した自治体であったオーバーシュッペルタフ派が合併して現在に至っている。この自治体はクライルスハイム行政共同体の一員になっている。ホンハルトの集落。中継の左寄りの先頭が境界。境界から道を挟んで向かい側、中継右端の白壁がホンハルト城。ありがとうございます。